10月8日「ぼんやりとはしご段の上の汚れた地図を見ていると青々とした夕暮れの日差しに地図の上は落くとした秋であった」「寝転んでタバコを吸っているとわけもなく涙がにじんで細々とわびしくなる。 地図の上ではたった二三寸の間なのにかわいそうなお母さんは四国の海辺で朝も夜も私のことを考えて暮らしているだろうに風呂から帰ってきたのか下で女たちのかしましい声がする妙に頭が痛い用もない日暮れだ寂しければ海中に産卵と入ろうよ 産卵と飛び込めば海が胸に使える泳げば流れる力いっぱい踏ん張れ岩の上の男秋の空気があんまり青いので私は白衆のこんな歌を思い出した「はああこの世の中はたったこれだけの楽しみであったのか」ひーふー「ヒーフー私は指を折って ささやかな可哀想な自分の年を考えてみた。おゆみさん、電気つけておくれ。おかみさんのかんだかい声がする。おゆみさんか。おゆみとはよくつけたもの。私の母さんは阿波の徳島。夕ご飯のおかずはいつもの通り、するめの煮たのにこんにゃく。 そばでは出前のカツが物々しい自由運動私の食欲はもう立派な機械になりきってしまってスルメが咀嚼されないうちに私は水でごくごく喉へ流し込む25円の蓄音機は今晩も随ずい,ずいずっころばしごまみそずいだ高級日で朝から遊びに出ていた重子が帰ってくるとても面白かったわ 新宿の待合室で4人も私を待ってたわよ。私知らん顔して見ててやったその頃、女給たちの仲間には何人もの客に一日の高級日を共にする約束をして一つ場所に集合させてすっぽかすことが流行っていた私今日は妹を連れて活動を見たのよ自腹だからすってんてんよ稼がなくちゃ馬銭も払えない 10子は汚れたエプロンをもう胸にかけて皆にお土産の甘納豆を振る舞っていた今日はあの病気胸苦しくって立っていることがつらい10月末日夜中1時折れた鉛筆のように女たちは皆ゴロゴロ眠っている雑記帳の端にこんな手紙を書いてみる 静江さん生き延びるまで生きてきたという気持ちです。ずいぶん長いこと会いませんね、神田でお別れしたきりですもの。もうシャにムに寂しくてならない、広い世の中に可愛がってくれる人が亡くなったと思うと泣きたくなります。いつも一人ぼっちのくせに、他人の優しい言葉を欲しがっています。 そしてちょっとでも優しくされると嬉しし涙がこぼれます大きな声で深夜の街を歌でも歌って歩きたい夏から秋にかけて異常体になる私は働きたくても働けなくなって弱っていますゆえ自然と食うことが困難です金が欲しい白いご飯に サクサクと歯切れのいいたくあんでも添えて食べたら言うことはないのに貧乏すると赤ん坊のようになる明日はとても嬉しいんです少しばかりの原稿料が入りますそれで私は行けるところまで行ってみたいと思います地図ばかり見ているんですが本当に何の楽しさもないこのカフェの2階で私を空想家にするのは はしご段の上の上汚れた地図ですひょっとしたら裏日本の一振りというところへ行くかもしれません生きるか死ぬかとにかく旅へ出たい「弱き者よ」の言葉はそっくり私に頂戴できるんですがそれでいいと思う野生的で行儀作法を知らない私は自然へ身を投げかけていくより仕方がない このままの状態では国への仕送りもできないし私の人に対しても済まないことだらけです私は我慢強く笑ってきました旅へ出たら飛ぶ田舎の空や土から健康な息を吹き返すまで働いてくるつもりです体が悪いのが何より私を困らせますそれにまたあの人も病気ですし嫌になってしまう 金が欲しいと思いますイカホの方へ下働きの女中にでもと談判したのですが一年間の前釈百円なりではあんまりだと思います何のために旅をすると思いでしょうけどとにかくこのままの状態では私は破裂してしまいます人々の思いやりのない造言の中に生きてきましたが もう何と言われたっていい私はへこたれてしまった冬になったら住人力に強くなってお目にかかりましょういかばちか行くところまで行きます私の妻であり夫であるたった一つの信ずる末期な思考を持って裏日本へ行ってきますお体を大切にさよならあなた ふっつりご無沙汰してすみませんお体は相変わらずですか神経がトゲトゲしているあなたにこんな手紙を差し上げるとあなたはひねくれた笑いをなさるでしょう私実際涙がこぼれるんですいくら別れたと言っても病気のあなたのことを思うとわびしくなります困ったことや嬉しかった思い出も あなたのひねくれた仕打ちを考えると、恨めしく味気なくなります。一円札二枚入れておきました。怒らないで何かに使ってください。あの女と一緒にいないんですってね。私が大きく考えすぎたのでしょうか。秋になりました。私の唇も冷たく凍っていきます。あなたとお別れしてから。 タイさんも裏で働いていますお母さんお金遅れてすみません秋になっていろいろ物入りがして遅れました体元気ですか私も元気ですこの間送ってくださった鼻の薬おついでの時少し送ってください煎じて飲むと、 のぼせが治って香りがよろしいお金はいつものように半を押してありますからこのまま局へ取りに行きなさいお父さんの頼りありますか何事も時の来るまでのんきにしていなさい私も今年は悪年ゆえじっとしています何よりも体を大切に祈る封筒を入れておきます 返事くださふみより私は顔中を涙で濡らしてしまったせぐり上げてもせぐり上げても泣き声が止まないこうして一人になってこんな荒れたカフェの2階で手紙を書いていると一番胸にくるのは老いたお母さんのことだった 私がどうにかなるまで死なないでくださいこのままであの海辺で死なせるのは惨めすぎる明日局へ行って一番に送ってあげよう帯美の中には捧げた一円札が六七枚もたまっている貯金帳は出たり入ったりでいくらもない木枕に頭を伏せていると車の二次の拍子着がカチカチ鳴っている 10月末日窓の外はひわひわとした秋景色小さなバスケット一つに一切を託して私は置きついの汽車に乗る時計を過ぎると小さなトンネルがあったサンプロン昔ローマの巡礼の知らざる穴を入れて南す私の好きな万里の歌である サンプロンは世界最長のトンネルだけど一人のこうした当てのない旅でのトンネルはなぜかしんみりとした気持ちになる海へ行くことが恐ろしくなったあの人の顔やお母さんの思いが私をいたわっている海まで走ることが怖くなった帝で下車するほたほた明かりが突き染めて 駅の前は桑畑ちらりほらり笑屋根が目につく私はバスケットを下げたままぼんやり駅に立ち尽くしてしまったここに宿屋ありますかこの先の長者町までいらっしゃるとあります私は日有浜を一直線に歩いていた10月の外房州の海は黒々と漏れ上がって 海の恐ろしいまでな情熱が私を興奮させてしまったただ海と空と砂浜それも暮れ染めている自然であるなんと人間の力のちっぽけなことよ遠くから犬のを吠える声がするかすりの斑点を着た娘が一匹の黒犬を連れて歌いながら急いできた 波がトンキに大きくしぶきすると、犬は怯えたようにキリッと正しく首をもたげて海へ向かって吠えた。ウォウォウ。遠雷のような海の音と黒犬のうなり声は、何か神秘な力を感じずにいられなかった。この辺に宿屋ありませんかこの砂浜にたった一人の人間であるこの可憐な少女に私は呼びかけた。 私のうち宿屋ではないけどよかったらお泊まりなさい。何の不安もなくその娘はバクバクとした風景の中のたった一つの赤い唇に薄紫のなぎなたほうずきをくりくり鳴らしながら私を連れて後ろへ引き返してくれた日リ浜の外れちょうど長者町にかかった砂浜の小さな破線のような茶屋である。 この茶屋の老夫婦は気持ちよく風呂を沸かしてくれたりしたこんなのびのびと自然のままの姿で生きていられる世界もある私は都のあの荒れた酒場の空気を思い出すさえ恐ろしく思った天井には何の魚の尻尾かカサカサに乾いたのが貼り付けてある この部屋の明かりも暗ければこの旅の女の心も暗い何もかも事足りなくてあんなに憧れていた裏日本の秋も見ることができなかったがこの外房州は裏日本よりも大まかな気がする一振りから親知らずへかけての民家の屋根にたくあん石のようなものがゴロゴロ置いてあったのや 線路の上まで白いしぶきのかかるあの壮貌たる風景崩れた崖の上に赤々と空に突き刺していたあざみの花皆何年か前の懐かしい思い出だ私は磯臭い布団に潜り込むとバスケットからコロローホルムの瓶を出して一二滴ハンカチに落としたこのまま消えてなくなりたい今の心に じっといろいろな思いにむせていることがたまらなくなって私は嫌なコロローホルムの匂いを押し花のように鼻に押し当てた11月末日遠雷のような潮鳴りの音と窓を打つ粛々たる雨の音に私がぼんやり目を覚ましたのは10時ごろだろうか。 コロローホルムの巣のような匂いがまだ部屋中流れているようで私はそっと窓を開けた入り江になった渚に青い雨がけぶっていたしっとりとした朝である母屋で目指しを焼く匂いがプンプンする昼からあんまり頭がズキズキ痛むので 娘と二人黒犬を連れて日葵浜に出てみる渚近い漁師の家では女子供がさが三ん五さ々ん群れて生イワシを竹串に突き刺していた竹串に刺された生イワシが兵隊のように並んだ上に雨上がりの薄日が銀を散らしていた娘はバケツにいっぱい生イワシを入れてもらうとそのあたりの雑草を引き抜いてかぶせた これでで実践ですよ帰り道娘は重そうにバケツを私の前に出してこう言った夜は生イワシの三杯酢に海藻の煮つけに生卵娘はおのぶさんと言ってお天気のいい日は千葉から木更津にかけて魚の干物の行商に歩くのだそうな店で茶をすすりながら 老夫婦におのぶさんと雑談していると水色のカニが敷居の上をゴソゴソ張っていく暮らしに疲れきった私は石ころのように動かないこの人たちの生活を見るとそぞろ羨ましく切なくなってしまう風が出たのかガクガクの雨戸が難破船のようにキーコキーコ揺れてチェホフの小説にでもありそうな古風な浜辺の宿 11月に入るともう足の裏が冷え冷えと冷たい11月末日富士を見た富士山を見た赤い雪でも降らねば富士をいい山だと褒めるにあたらないあんな山なんかに負けてなるものか汽車の窓から何度も思った回想。 尖った山の心は私の破れた生活を脅かし私の目を寒々むむと見下ろす「富士を見た」「富士山を見た」「カラスよ」「あの山の尾根から頂上へと飛び越えてゆけ」「真っ赤な口でカラッと一つあざ笑ってやれ」「風よ」「富士はひわひわとした大秘伝だ」「ビュンビュン吹きまくれ」 富士山は日本のイメージだスフィンクスだ夢の恋ノスタルジアだ魔の住む大秘伝だ富士を見ろ富士山を見ろ北斎の描いたかつてのお前の姿のうちに若々しいお前の火花を見たが今は追い朽ちた土まんじゅうギロギロした目をいつも空に向けているお前なぜ ヤクザな不透明な雲の中に逃避しているのだカラスよ風よあの白々ららとさえかえった藤山の肩をたたいてやれあれは銀の城ではない不幸の潜む大秘伝だ藤山よお前に頭を下げない女がここに立っているお前を嘲笑している女がここにいる藤山よ藤よ ささとしたお前の火のような情熱がビュンビュンうなって強情なこの女の首を叩き返すまで私は愉快に口笛を拭いて待っていよう私はまた元のおゆみさん胸にエプロンをかけながら2階の窓を開けに行くとほんのひとめの薄い富士山が見えるあああの山の下を。 私は何度不幸な思いをして生き返りしたことだろう。でもたとえ小さな旅でも2日の外房州のあの涼々たる風景は私の魂も体も汚れの取れた美しいものにしてしまった。旅はいい。野中の一本杉の私はせめてこんな楽しみでもなければやりきれない。 明日からもみじデーで私たちはキチガイのような真っ赤な着物のお揃いだそうな都会は後から後からよくもこんなチカチカした思考を思いつくものだまた新しい女が来ている今晩もお面のようにおしろいをつけて二重な笑いでごまかしか浮世とはよくも言い当てしものかな留守中 お母さんからさらしの襦袢二枚送ってくる。